ドンブルフスキのマズルカは、ポーランドの国家、ユゼフ・ビビツキ作詞。ポーランドは未だ滅びずの名でも呼ばれる。かつて、作曲者は、ポーランドの大貴族で作曲家のミハウ・クレオファス、オギンスキと推定されたが、現在では否定されている。楽曲は、かつてのユーゴスラビア社会主義連邦共和国及び、ユーゴスラビア連邦共和国、セルビア・モンテネグロの国家であった。 スラブ人よにも使われている。この歌は第三次ポーランド分割によって共和国がすべての領土を失ってから2年後1797年にヤン・ヘンリク・ドンブロフスキ将軍が率いる亡命ポーランド人部隊の軍歌として書かれたものだがこの抵抗歌が第一次世界大戦後にポーランド国家として定着した。なお、この時の亡命ポーランド人部隊は 共和国復興のために、フランスのナポレオン・ボナパルトに協力して、対オーストリア戦を戦ったため、歌詞中に、ボナパルトの名が登場する。その後、ポーランド人部隊は、ナポレオンの指揮下で各地を転戦しながら、数々の先行を上げ、後のワルシャワ公国の建国へとつながっていくのであった。ありがとうございます。